はい、ではね、早速ね、まあ名車中の名車、まあ 850CSI、これね、まあ BMW がね、世界に誇る、まあ、名機といいますか、はい、よく見てください。なんと V12 です。 V12 ね、 S70 っていうね、エンジン型式のね、 V12 気筒の、これ 5.6 リッターだったかな、確かな、うん、ね、まあなんとも大迫力な、確かね、マクラーレンも当時積んでたのかな、このエンジン。で、当時のね、世界状況の、なんかあのバブル崩壊後ぐらいな、まあ、94年とか95年の車なので、M 社で作った車なのに、唯一、まあ、M の名前が付けられなかった、ちょっと悲しい。ちょっと悲しい車。まあ、それがね、850CSI。当時確か生産台数1550だったかな、40だったかな。まあ、それぐらいだったよね、確かね。このエンジン触らせてもらうのもね、実にあの、15、16年ぶりかな。ね、これ25年前の、まあ、BMW がね、世界に誇る、まあ、スーパーカーキラーを作ろうぜっていうね、まあ、M8 っていうのがね、当然、当時出るっていう話だったんだけど、まあ、結局出なくて、まあ、850CSI っていう名前で、まあ、M のバッジのない、M ということで、はい。大変ね、これをね、任せていただけるってことは、とても光栄なことだと思ってですね、まあ、張り切って、これから整備をしていくんですけれども、まだね、これちょうど5、6年前か、前の車か。なんだけど、まだエンジン周りのね、パーツは結構出てくるんで、まあ、これからね、ありとあらゆるところの、まあ、バスケット類とか、交換させていただいて、バッチリ仕上げさせていただきたいと思います。ね、これがこっちにね、これ全部ね、交換していく部品たち、足回り関係であったりとかね、ね、これちょっとしたホースであったりとかも、これ全部ありとあらゆるものも、あるものをすべて今入手できるうちに全て変えようぜ作戦で。全てガスケット類のこれ。まあ大変ですわ。大変なんだけど、まあ非常にね、楽しいお仕事で、だと思ってます。で、なんといってもね、これね、これ、釣り堀できるな。私、てっきりハムスターが走るんやと思ってます。釣り堀できるで。ピッてね、ピッと、うん、これもね、ちょっとね、おしゃれじゃないんで、バラしてね、ちょっと、まあ、リメイクさせてもらおうかと思ってます。はい、ということで、そんな、850CSI、バッチリ仕上げさせていただきますんで、まあ、交互期待ってことで、よろしくお願いします。はい、ということでね、850CSI。はい、S70 エンジン V12 気筒。バラバラ大事件でございます。これ何かわかりますか？キラキラ。ほんまにね。ね。V12 だけ1、2、3、4、5、6。これ型バンク。ね。A バンク、B バンクってことね。6×2 は ?12。はい。V12 でございます。はい。急に振らないでください。急に、臨機応変に対応してくださいね。はい。ということで、今ね、カムカバーのを外したところ。まあ、なかなかね、お目にかかれないですよね。なんてだって V12 ですから。向こう側にもいる。こっちにもいる。6気筒。これ何のエンジンですか？何?S70 ね。あ、そうですね。はい、はい。なかなか拝めませんよ、これ。なかなか拝めませんよ。ね、僕クラスになると、これを見ながら、お茶漬けが美味しくいただけるという。ね。出汁が出てます。はい。はい。で、これが外したカムカバーね。こっち before, after。まあ、別に状態は悪くないね。とてもね、20年前のエンジンとは思えないぐらいコンディションはいいですね。まあ、ただね、どうしてもやっぱりその、経年劣化っていうところで、まあ、こういったサビとかね、ちょこちょこやっぱあるので、まあ、そういったところもね、メンテしながら、
まあ、バッチリセダン込めて見上げていこうと思います。SST ダメか。おっと、勇気に照らされて、はい、いいですか、行きますよ、はい、お、来てない、来てない、硬すぎやろこれ、もう一発なんか寄せたらあかんねんね、直しや、やり直し、 SST 作り直しや、ミラリティーではどうにかしてくださいって言われたわSST な、ま、SST なんかないです言われたわ、まさかの、まさかの、まさかの作ったわよ、よし頑張ろう、唾液じゃダメだ、うん、じゃあSST を改良して、改良して販売する、改良、いい改良誰もいないわ、これ行きますよ、行きますよ、いややり直し、現場工事ですか、30年分の恨みを、いきますよ、はいよ、おいしょ、やってんな、トルクレンチ先生、えらいな、えらいな、次はあれやな、5メーターのパイプ、ほんとこないか、これ天井工事から始めないかんね、これ、これや、これ
いやー、ほんとやっと外れてよかった。こっからがこれ、めちゃくちゃいいよね。で、これ作った専用も溜まってますね。まあ、これで当分オイル漏れはないでしょう。はい、ということで、これいつからやるんかね。大方4月か。4、5、6、7、8、9、10、7ヶ月。ほんまやね、スタートこんなん来とったからね、はい、やっとできましたよ、 850CSI 先生ね。ちょっとね、最初のホイールの色とかもなんかこう前オーナーのちょっとセンスがいまいちやったので、ちょっと作り直させてもらいました ね。フルグロスブラックでパウダーボールしましたね、うん、まあいいんじゃないですかね。うん、偉いね。335-3018、はい、瀬古口さんより偉いですね。あの人305ですからね。ああ、ショボですね。はい、ショボです。最近タイヤサイズでなんか張り合うドライブです。うん、いいね。やっぱね、何がいいって、あのやっぱり S70 この V12 気筒ですよね。なんかよくこのエンジンなんか振動が少ないっていうことで、あの何、ここになんかコインを置いてもなんか倒れないとかっていうので、そう、俺もやってみたいなと思いながら、まあその前にね、どんな音をするのか、それをちょっとねお伝えできたらと思います。あ、聞いてください。うん、めっちゃ軽いんですよこれ。いい音しますよね。V12 ちゃん。V12 偉いです。偉いです。じゃあちょっとね、そのコインをやってみようか。ちょっと500円貸して。貸して。これ、はい、皆さん、金元で今500円、200円を借りました。はい、まず一旦エンジンを。切って、この辺になんかみんな立ててるけど、これ立つの、そもそも。これ立てる方が難しいな。割と今日風強いけど、立たへんやんか。まあちょっと下が斜めってるからな。でも、ここ？これは？転がるな。この M の溝に。小指さん、かけるときにあのタオルを助けてよ、自分の500円。無理っすよ。 S70 に食われんように。ミキさんの大事な500円。今日の晩ご飯。今日の飯代。全然立たへんやんこれ。どんなにしてんのかな、みんな。めっちゃ転がるんやけど。めっちゃ転がるで。あ、来た。この時点でなんか倒れたらもうこの企画終わりですからね。頼ますよ。カーンって飛ばんように。いきますよ。エンジンかけますよ。一応俺もこっから見守っときます。それでは、エンジンかけますよ。ダメですね。ダメですね。見ました。もうギャグです。もうなんかこけないとかっていうのは嘘じゃないのか？エンジンかけたままの状態ではどう？かけた状態でどうかな、これ。まずね、まっすぐ立てるのがむずい。
タラララララン。パタンって倒れたけど今。あかんやん。あかんやん。あかんやんこれ。タラララ。あらん。俺がやんごって言うからいかんのかな。息も止めて。息止めます。はい、それ絵的におもろないやん。いらんこと言うのや倒れるわや。立てるもなかなか難しいんで。もうええやん。俺はもう諦めるね。まあほんと大変やったね。ね、2ヶ月あったらできるでしょって思ってたんですけど、もう全然何が何や、もうね2箇所やったら5箇所壊れるみたいな。はい、追加で、現在に至るみたいなね。まああとはこれでね、もうあの、車庫証明出していただければ、はい、登録して終わりなんで、はい、まあ非常にねご機嫌な、もう本当BMW 界で一番偉いですからね。なんせピストンが12個ですから、ね、ピストン12個で、マニュアルミッションで、ね、グラマラスなワイドなボディになっていて、はい、S エンジンなのに M のバッジはついていない。ちょっと悲しいやつです。本当であれば M8 っていう名前のはずなんですけど、はい、この人は 850CSI ですね、はい、ということでですね、もう一回やってみようか。やめとく。あの、はい、これ500円返しますよ、金本さん、はい、ね、はい、今の金利はかからないよね。無料にしといてください。ということでですね、はい、まあ、非常に楽しいお仕事させていただきましたということで、はい、相変わらずですね、こいつらアホやなとか面白かったねと思った方はぜひぜひ高評価とチャンネル登録、よろしくお願いいたします。それでは、またの V でお会いしましょう。バイバイ。